逆光大丈夫？髪の毛ぶつけるかな。大丈夫かな。帽子怖いな。かかってるけど。大丈夫かい。あ、そう。やばいね。落ちてくる You are shock 俺の胸に落ちてくる熱い心鎖で繋いでも今は無駄だよ邪魔するやつは指先